寒い。今日はなんか30度ぐらいまで気温が上がるって聞いたんですけど、今すごい寒い。長袖着てるけど。今回も初めて入る区間です。下流の方に一人フライマンが入ってて、ちょっと声かけして上に入らせてもらいました。よし。すごい山岳渓流って感じやな。出た。イワナっぽいけど、あ、ヤマメか。くるくる回る。ヤマメだ。いい。うん。取れてない時に釣れるんだよね。イワナ。なんか水量が少なくて狙うポイントがすごい少ないね。うん。今なんか逃げちゃったかな。いたよね、一匹。あ、今出たんになる。小さいな、これは。イワナだ。小さくないな。普通だ。うん。あ、綺麗。いや、水が少ない。ほんと少ない。
よし。これはイワナだね。まずの大きさ。こう鼻がちょっと尖っててかっこいいね。こうヒレの縁に白いこう縁取りがあって、わあ綺麗だ。釣り糸やなこれ。フライだわ。これ残してくんないのこんなもん。おいおい、これ取れるだろこれ。なんで残してくんだよ。なんだパラシュートだな。ここも出るでしょう。あ、いないんだ。一体その真ん中の石の前にいるけどね、普通なら。いないんだね。ああいう石の前ってすごい定番の突き場っていうか、流れがぶつかるところ、流れがぶつかるところ、つまり餌が流れてきやすいところなんで、魚がつきやすいね。あとこう2つの流れが合わさるところとかはよくいるね。と落ち込みの方のこう流れが集中して落ちてるようなところ、だからルアーだと分かんないけど、フライだとそういうところのこうなんかこう美味しい流れがあるんだよね。上魚そんな多くないね。おーし、めっちゃ引く。じゃあ引きます。これもイワナだ。あ、ここヤマメの川だと思ったら上流はイワナなのか。結構でかいな。尺がないか。尺あるんじゃないこれ。ないかな。うん。
この手をこうやって広げて、小指から親指の先までで22センチちょうどなんですよ。まあちゃんとメジャーで測れって話ですけど、メジャー持ってないんで22センチなんで、プラス4センチ、5センチだから、20代、26かな ?6 か7ぐらい。30ないね。30ないけど。ああ、いいイワナ。イワナいいね。イワナの出方好きだ。12番のエルケアカディス。また取ってなかったな結構いいサイズだよこれも。なんかいいバナいっぱいあるなここ。楽しいぞ。おっとめっちゃ引く。そっちはダメよ。よっ。よいしょ。これもいいサイズ。あ、これ持って帰るか。ちょっとエラー怪我したんで、これ持って帰ります。一応こんな時のためにクーラーバッグも持ってきたんで。はい。よし。ありがとう。ちょっと血出とるわ。出た。ドラムかかったけど出たわ。あ、ヤマメだ。よし。ヤマメだったね。ああ、いい雰囲気だけど流れちょろちょろちょっとあまりにも川の水が少なすぎて、ちょっと魚の反応も全然なくて、一回川上がってみます。負荷を変えます。この区はちょっと釣りしてても楽しくないんで。よいしょ。やっぱり雨降らんとダメだな。先週一回雨降ったけど、本当にその一日だけで。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ちょっととりあえず上流、まあ少ないままやろうけど。わあ、ここで水取っとるんかな、もしかして。ああ、だから水少なかったの。こっちひどいよ。おお、よなよな。カメラ映ってねえだろうな。岩の底にも1、2、3、4。でもね、フライはね、こういう止まってる流れはね、苦手なんだよね。
お、水量復活。おー、やったー。あー、水量復活。これこれを待ってたのよ。いや、もう初めて来るとこなんで、どういうところがあるかわからない。でもなんか釣りしとる最中、どんどん上流の方に車行ってたんで、もしかしたら人入ってるかもしれないけど、でもこの辺から入るか。ヤマメやったらそこやな。いい速度やけどな、流れる速度は。あ、うわ、また合わせ切りしたよ。なぜですか。うわ、今日合わせ切りこれ3回。なんでやろう。全部この結び目で切れとるね。いやー、なんで合わせ切りしちゃうんだろう。辛いな。はやれるけど、よし。おお、強い強い強い。意外と大きかった。よし。ああ。オッケー。取れてたかな。かなり至近距離でほとんどフライラインを出さずに釣りました。もう後ろは木と橋があって、おっと外れた。すげえいい感じだけどね、後ろはこれだもんでね、ちょっとどうしようかな。この下に立とうか。こういう感じってことは誰も竿を出してない可能性があるから、狙うべき価値はあるけど、厳しいな、厳しいな。
出た出た。ヤマメかな。どうしようかな。どうかな。あれどこ行った。どこ行った。ああ。取る場所がないな。これ谷宇津木。もう終わりかけかな。見えるかな。結構山肌にいっぱい生えてる。山肌というか斜面に。この花が咲き出すと渓流最盛期っていう感じがするね。この花と、あと藤の花。カメラのバッテリーが切れた時に限ってこういいのが釣れるんでね。ヤマメあと25以上あるかな。これが22なので、プラス22プラス4センチ5センチ26、こんな感じのポイント。よし。これなんか大きそうやな。イワナっぽい。あ、大きいわ。おお、走る走る。あ、これ尺あるんじゃない？でかいよ。ああ、これ尺あるわ。よし。ああ、これ尺あるわ。よっ。
またこういうでかい岩のっておとなしく写真撮らせてくれないんだよね。暴れてさ難しいんだよな。どうしようかな。とりあえず静かになったから多分食岩はいはいはい。で、逃げた。逃げたな。ああ。まあリリースするつもりだったから。イワナがいたね今。おった。本当はさっきの尺岩のをこうやってちゃんと見せたかったんやけど、イワナってほんとヘビみたいにくねって逃げようとするんだよね。上から見てもらうとこれなんかこう丸太みたいな形してんだよ。丸っこい。あ、これはまだ扁平かな。うん。綺麗綺麗。今日はなんか天気予報だと30度くらい行くかもみたいな。ただ、一日渓流にいたけどね、暑いって感じることあんまなかったかな。ウェットで使ってたんで、ずっとひんやりとしてて、むしろ寒いと感じることもあったぐらいで。やっぱこの時期の渓流いいね、一番。名残惜しい。